この YouTube が今のインタビューが一番再生されますように。素晴らしい。これは見ないと。出たらいいねをします。そうですね。はい。ノジマ T リーグ2025-2026シーズンは T リーグ公式 YouTube メンバーシップで王子嘉樹監督にお聞きしたいと思います。本日の勝利で見事6連勝ということで、チームの雰囲気はいかがでしょうか。はい、みんな本当に一丸になって戦いすごいどんどんチームの雰囲気が良くなっているので、はい、良かったです。ありがとうございます。初出場のジュ・ユリン選手の存在はいかがですか。はい、やっぱり世界のトップ選手なので、試合すごいいい戦いできたので、相手の木原選手も本当に今日スーパープレーばっかりしてて本当に感動しました。ありがとうございます。それでは帯広会場の雰囲気はいかがでしたか。はい、せっかく今日の試合足運んで見ていただいて本当にありがとうございます。あと応援、本当に温かい応援で本当にありがとうございます。それでは最後に会場の皆様、配信をご覧の皆様にメッセージをお願いいたします。これからも厳しい戦いが続くのでT リーグもっと盛り上がるように頑張りますので、ぜひ応援しに来てください。よろしくお願いします。ありがとうございました。王子嘉樹監督でした。大きな拍手をお願いいたします。